では、優勝した鳥塚選手にインタビューもらいたいんですけど、まずいつもと違うことをします。おめでとう。はい、ありがとうございます。はい、本当におめでとうございます。待ってました。はい、はい、じゃあインタビューしたいと思います。まずは優勝おめでとうございます。ありがとうございます。はい、本当に桐生は好相性なんですけど、はい、桐生は12年ぶりということで。そうですね、もう忘れたぐらいな感じだったんですけど、はいはい、まあ、いつもレース見ている時は信じられない、12年ぶりっていうのが信じられないんですけど、うん、まあ、もやもやがずっとあったと思うんですけど、今の率直な気持ちを教えてください。うん、まあ、とにかくまた地元で優勝できて本当に嬉しく思います。はい、はい、じゃあありがとうございます。レースの話に戻りますが、全権日にもらった時乗った感じはどうでした？そうですね、少しちょっと違うなっていう感じがあったので、はい、ここ来る前に後輩の小川選手から、はい、プロペラの情報を聞いてきたので、それでもうすぐ叩きました。はい、じゃあそれでもう徐々に日に日に良くなっていった感じですか？そうですね、はい、はい、じゃあ優勝戦ですが、倉谷選手がちらっと見えたかと思うんですが、うん、でも何とかなると思いました。はい、はい、じゃあもう優勝したのはもう回った瞬間にもこれはできたと。いやでも、はい、うん、やっぱりニコラ回るまでは安心できなかったですね。はい、はい、そうですね、じゃあもう気力もバッチリで、はい、足は良かったとバッチリでした、ね、思います。はい、わかりました。では最後に全国のゲストの皆様、桐生のゲストの皆様に一言お願いします。これからも精一杯走りますので応援よろしくお願いします。はい、優勝した鳥塚貴弘選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。おめでとうございます。